そうしましたらニッパーを使いまして、パーツを切り出していきます。いきなりギリギリを切らず少し離れたところをこうカットしまして取り出すと。で、私はこういうちっちゃいゴミ箱をいつも用意してまして、この上で最後をもう一回切るとですね、こう切っていくという感じです。で、このパーツのですね、パーティングラインですね、金型と金型の合わせ目からわずかにはみ出たプラスチックなんですけれども、それを、処理していきたいと思います。デザインナイフでね、こうカンナがけって言うんですけどもね、こうカリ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 とやる方法もありますし、私はですね、フィギュアを、パーティングラインを取るためにですね、こういう工具を持ってます。木下げって言うんですけれども、そういうそのバリみたいなものを取り除く作業を木下げ加工というらしいんですが、その、まあ、加工の名前がついた商品名ですね、商品名に名前がそうついてるんですけれども、こういう風に刃がなってまして、まあ、デザインナイフよりも、非常にここがしっかりしてますんで、まあ、たわまないと言いますか、非常に平面も綺麗に出せますし、とにかく綺麗にシュッシュッと取れます。これですね、パーティングライン、これを削っていきます。こんな感じですね。デザインナイフ以上にそのなんか刃がね、使いやすいです。刃がいいんでしょうかね、本当にスムーズに綺麗にパーティングラインが取れてくれます。結構使いやすいです。すごくいいよっていうね、評判を見まして買ったんですけども、本当偽りはなかったですね。おすすめです。こんな感じですね。こういうシワの間もね、逃さないように綺麗に削りたいですね。はい、じゃあ取れましたね。ざっくり取れました。で、ガリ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 やってしまうと、ここがね、今これよく分かんなくなってますよね。あとですね、ここのシワの境目とかもちょっといい加減な形になってしまってます。何が何だかよく分からなくなってしまってますよね。ここなんかも削れて取れてしまいました。こういうのをね、もう一回復元しておかないといけないと思います。こういうメタテヤスリっていうんですけれども、これを使って、その辺をもう一回復活させます。メタテヤスリをここでこう立てるんですね。こんな感じでカリカリっと立ててあげます。よいしょ、こうですね。シワの境目なんかもメタテヤスリでキュッとこう引っかいてあげるんですね。こんな感じ。で、こうやってちょっとね、復活させました。だいぶここもしっかりしましたよね。こことかこことか、こういうところですね、こういうようなところもね、ちょっとしっかりしてきましたんで、そうしょ。で、メタテヤスリってかなり細いので傷みたいになっちゃうんですね。で、このままだとシワというか、へっこんだシワみたいになってないので、紙ヤスリですね、これ400番なんですけれども、これを折りまして折ってこういう感じにしますよね。
で、これでさっき目立てたところをちょっと削ってあげるんですね。こんな感じ。するとその目立てがちょっとね削れて柔らかくなりますので、なんかあの衣服のシワっぽくなるんじゃないかなって思うんですけどね。ついでにこういうところなんかもちょっとこう雰囲気出しといて、目立てやすりのちょっとこう立ちすぎたエッジを柔らかくしてあげる感じですね。でここまでできましたら、およそいいかなっていう感じになりましたらですね、流し込み接着剤を使って流し慣らしてしまいます。細かいプラスチックの破片とかがねいっぱいついてて、でこうバリみたいにちょっとこうめくれ上がってる部分とかがいっぱいあって細かくぐちゃぐちゃになってるんで、これを使ってですね溶かしてしまうと、溶かして慣らしちゃうんですね。こういうややこしい今真っ白くなってぐちゃぐちゃなってるのも、これを塗りますとそういう細かいのが全部溶けちゃって一体化していくんですね。で正確に今どういうような造形ができているのかが綺麗に復活してくれるとか見えるようになるので、あまりやりすぎると溶けちゃいますけどね。このくらいパーディングラインが取れてるとか取れてないとかもよく分かりますよね。こんな感じですね。